光の存在、オリンの誘導瞑想。20、執着を手放すための瞑想。危機物語。執着を手放すための瞑想。この瞑想の目的は、高い目的に役立たない条件、環境、人、物を手放し、役に立つものを引き寄せることです。ステップ。この瞑想のために、はじめに、ハイアーセルフになるための瞑想を行い、ハイアーセルフの状態になってください。1、静かに座って、エネルギーレベルで自分がコマや星のように回転していることを想像してください。あなたの回転の性質や本質に引き寄せられて、物があなたの周りを回っています。今、周りを回っているのは、人生の中の人や物や状況です。どれだけ自分が早く回っているか感じてください。今度は回転のスピードをあなたの成長の新しいレベルを表現する速度まで高めてください。回転が高く精妙なレベルへと速さを増していくことをイメージしてください。成長し速度を高めていくにつれて、あなたは最終的に純粋な輝く光になっていきます。回転の速度を新しいレベルへと高めていくと、あなたの周りを回っていたものの中には、離れていくものもあれば、新しく引き寄せられてくるものもあることに気づいてください。3、細か星になったままで、あなたから人生のあらゆる人や物にエネルギーの線が放射されているのに気づいてください。そこにはすべてのつながりと執着があります。星の中心とエネルギーの線をあなたのハートに持っていき、それをさらに輝かしく美しいものにしてください。より美しいものにするとき、それらとの高い関係を作り出しています。ハートセンターを通じてエネルギーを送り、受け取ると回転が速くなることに気づいてください。4、あなたは好きなように自由にそのつながりを持つことができます。ですから、新しい関係と回転を探求し、それと遊んでください。準備ができたら、部屋に戻ってきて、今選んだ新しいものすべてを楽しんでください。